皆さんからいただいている質問にちょっとお答えしようかなと思いますが、イングリッシュフリックスさんからいただいた質問です。 Would, could, did など過去形で表現すると丁寧に受け取れると発想されましたが、フューチャーのことでも過去形を使って表現できますか。例えば We are going to the beach tomorrow. Do you want to come with us? これは一般的な尋ね方ですが、この表現を日本でも一緒に行きたかったとまだ終わっていないアクションを過去形で表すことがありますが、英語でも実際には明日のことを話しているのに Did you want to come with us? と表現できるのでしょうか。これは丁寧語としては使わないと私は個人的にそう思います、うん、丁寧語にするんだったら Would you like to come with us? の方がもっとあの使われてるかな一般的には、まあ、これ Did を使ってこうちょっと丁寧にする場合ってもうその時うん、その時のそう、うん、今のそのアクションのことを話してるに関して、うんはい、明日とかの先の話じゃなくて、はあ、今この時どうするとかっていう感じで使うケースのが多いですね、はい、でこれは日本語の行きたかったという同じ意味 になりそうよね、うん、に捉えると思うので、うんちょっと失礼な感じがする、うん、本当になんか聞き忘れてた聞きはそう聞そういえばあえ聞きたかったっていうそういう意味になっちゃうので、うん、Oh, did you wanna come with us? っていうと、ちょっと相手にしてはちょっと失礼だと私はそう思うんだけれども、うん、もうちょっと丁寧に言いたければさっき言ったみたいに、うん、Would you like to come with us? を使った方がいいと私は思います、うんうんうん、これだけの言い方になると Won't you come with us? とかでもおかしくないですか。 Won't you come with us? っていうのはなんかちょっと硬い言い方、 Won't you come with us? っていうなんかイギリスっぽい英語にな私にはそう聞こえるんだけど Won't you come with us? ってなんかちょっと丁寧っぽい丁寧すぎる丁寧すぎるっていうかちょっと硬すぎる英語、なんかもう相手 その立場をすごくこう気にして、うん、あの誘ってるような言い方っていうか、うん、感じがするよね、うん、だからうんあんまり使わないよね Won't から始まる、うん、Won't you come with us? とか、うん、それだったら Why don't you come with us? ってあの方が使いつかもっとフレンドリーで一緒に来ないっていうような感じ、うん yeah, Why don't you come with us? ってその方がねもうちょっとフレンドリーな言い方ですね、うん